一から。それぞれに特徴のある3人に注目の52キロ級。パワーの武田敦子は去年のアジア大会、そして12月の福岡国体でも2位に入り、一歩リード。ファイター藪下恵は武田を全日本選考会で破り見事優勝、現在上り調子です。さらに去年この大会3位の永井和恵はテクニックではナンバーワン、この3人の誰かが優勝する可能性が高そうです。という通り今紹介しました3人の中から2人が勝ち上がってきました。左側からは第1シードの武田敦子、2連覇を目指して決勝進出です。そして右側からはファイターの藪下恵、2回戦は一本勝ち、そして準決勝は2対1に分かれる微妙な判定でしたが判定で勝ち上がって決勝に進出です。それでは武田敦子の2回戦の模様を田原アナウンサーに伝えてもらいます。武田敦子は2連覇をかけてこの2回戦から登場しました。最初の相手は山田恵里、土浦日大高校3年生です。この最初の試合も武田がまず積極的に技を出していきました。そして払い腰で技ありを取って、これで圧倒的な強さを見せて勝ち上がりました。2連覇へ向けていいスタートを切っています。そしてその後武田敦子は準決勝では有効を取って優勢勝ちを収めての決勝進出ということですが、この戦いどうなりますか。11月の強化選手選考会ではこの2人が決勝で当たって藪下の方が勝ってるんですね。そうですね、その時もですね、前半はかなり武田選手を押し気味に試合してました、ただ、中盤にですね、締め技が決まったんですね、ですから寝技では藪下選手の方が私は上だと思いますね、まずはそれでは相手を倒していきたい藪下です。最初投げを見せました。そして今度も相手を倒そうと頑張りましたが、なんとかこらえました武田。藪下選手はですね、見ていただければ分かりますけれども、どちらかというと外国人タイプの柔道っていうんですかね、というのは具体的に背中のところからですね、手を回して帯を取ったりですね、それからすくい投げに行ったりと、非常にパワフルな柔道をしますので、ぜひ見ていただきたいと思うんですけれども、さあまた投げに行きました。持ってます、そしてすくい投げでしょうか、ですから日本人にはなかなかいないタイプですので、割とこうやりにくいと思う選手が多いみたいですね。日本選手の中ではね、これ寝技、ここもいけますかどうか、腕を取って、なんとか返そうと回れば、返そうとしてますが必死にこらえます、待ってしまった、三角、また武田がこらえます、今度は腕を取っています、ちょっと、抜けてしまいました。武田がなんとかこらえました。武田敦子、去年この大会初優勝、アジア大会では準優勝を果たしました。この武田もこのアジア大会で、準優勝して自信になったようですかね、昨年この体重別選手権でですね、初めて優勝して本当にずっと上り調子でですね来ています。そして一方の藪下は以前は56キロの選手だったんですね。そうです。去年から本格的に一つクラスを下げました。ですからこの階級の中にあってはやはりもともと一つ上のクラスですから力もあるんですよね。ちょっと武田選手肩襟が長かったですかね。そうですね、片袖肩襟がですね、長く持つと反則与えられるんですよね。大体どのぐらいですか、時間的にすると、5秒、5秒ですか、肩襟指導が与えられました。武田、これで藪下がポイントで、わずかにリードしています。これで藪下選手の気持ちが守りに入るかどうかですね。ちょっと今頭下げてますけれども、柔道が変わるかどうかですね、これまでとね。さあ返しに行くか、持ち上げました。いや本当にパワーありますね。そうなんですよね、なかなか日本人ではですねあそこまで持ち上げられる選手っていないんですけれどもね、体の使い方もおそらくうまいんだと思います。さあ半分が過ぎました。さあ武田選手としてはペースを上げていかなくちゃいけないですね、肩入り指導でポイントリードを奪われている武田、攻めていきたいんですがこうやって返し技を狙われます。すくい投げこらえました武田。武田選手、今の払い腰、それから大外刈り、大内刈りが得意なんですけれども、今ちょっと払い腰にこだわりすぎですね。ですから藪下選手に同じように救われるわけですから、もう少し大外、大内、この辺りで組み際にですね、攻めていくと
チャンスが出てくるかなという気がします。火曜日2連覇を狙います武田敦子、下に阻まれるんでしょうか、それともこの後ポイントを取り返すのか。また払い腰ですよね。同じパターンですね、はい、この辺りのやっぱりですね、あの頭の切り替えがですね、これから武田選手世界に出てくためには必要ですね。同じ流れで試合をしてしまっては、はい、やっぱり活路が見出せないですよね。一つダメだったらジャパンとは違うことと、はいはい、まあ、藪下に対してはこう払い腰が有効だということでかなりやってるんでしょうか、まあはい、だから見方を変えればですね、ええ、これで最後にこの払い腰で取れば、ええ、この頑固さが良かったと良かったと言えるんですけれども、ええ、ただやっぱりあの同じ技だと相手にも抵抗力が出てくるんですよね、ええ、そうですよね、どんどん分かってきちゃいますもんね、はい、さあ今度は足を吐き飛ばしました、はい、足技なんか効果的ですよ。そして大外刈り、ね、なんとかこらえます藪下、はい、しかし藪下が振り回しました。残り1分を切ります。武田も払い腰ではなくて足技そして大外見せ始めました。ただ藪下選手もそろそろ攻めに行かないと、はい、いつ指導が来てもおかしくないという状況ですね、はい、守りに入ってますか、はい、ちょっと消極的だということで指導が来ればここで並びですから、はい、そうしますと武田選手が取られて今まで攻めてますからね、はいはい、締めに入りましたよ、はい、送り襟締めでしょうか、締めに入っています、はい、武田選考会では藪下にやられた技ですが、ね、そして藪下が今度は上になっています。帯を取って回想というところ30秒を切ります。さあ武田としてはなんとか立ちたいところだと思うんですが待てがかかりました。さあ勝負ですね。残り24秒になりました。あの武田選手やはりですね、あのこれからの課題は、はい、やっぱり寝技、はい、もう攻められっぱなしですよね寝たら、うんうん、ですからこういったところももう少しやっぱり自信を持ってこないと試合が苦しい展開になりますよね。非常に立ち技投げ技は好きで得意なんだという話をしていましたが武田もろ手からに行こうというところ藪下が寝技に引っ込むのか。残り15秒です。さあ帯を持って返そうというところ残り10秒を切りました。これは待てがかかりました、まあ、審判の見方なんですけれどもね、私はもっと早く待てをですね今のシーンなんかかけてあげてもという気持ちもありますけれどもね、まあ、見方によってはこう藪下がうまく時間をこう使っているというふうにも見えなくはないですね、はい、さあ残り6秒です。さあ武田が行く、すくい投げダメです。ここで試合時間が終了しました。去年の優勝者武田敦子、残念ながら途中で肩入り指導を取られました。そのポイントが最後まで残ってしまいました。ちょっとやはりあの不用意でしたよね。藪下めぐみ、はい、初優勝を飾りました。まあ、ただ藪下選手もですね、最後まで攻め切ってほしかったですね。ちょっと守りに入ったところが、ね、はい、見られましたが、インタビューお願いします。それでは優勝しました藪下選手です。力強い柔道でしたね。おめでとうございます。どうもありがとうございました。もう去年の優勝者連覇を阻みました。どんな気持ちで決勝を臨んだんですか。自分の柔道ができれば負けることはないと思って一試合一試合頑張ってここまで来ました。とにかく本当によく動いて振り回してきましたね。それが自分の柔道なんでそれだけを思ってやってました。どうですか、あの選考会の時には勝ってたわけですよね。そのあたりの自信っていうのはありましたか。そういうのは全然なかったんですけど、とにかく自分の柔道ができればいいなと思ってやりました。これからまたどんどん勝ちを続けていかなくてはいけないんですけれども、自分の柔道をアピールするとどういうところがいいところですか。粘り強いっていうところです、はい。さてこれでチャンピオンになりました。これから守っていく立場ですけれども、どういうところにこれから力を入れて練習していきたいですか。出る試合挑戦者っていう気持ちでいろいろな大会に臨んでいきたいと思います。さあじゃあこれからまた強いチャンピオンとして君臨していかなくてはいけません。頑張ってください。どうもありがとうございました。おめでとうございました。さあ残るクラスは一つになりました。
最後の48キロ級の決